どうも皆様こんにちは、キーです。本日は台風の対策を施していきたいと思います。
それでは園地全体の様子を確認して動画の方を締めさせていただきたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。それではまた次回お会いいたしましょう。